ねえ、鈴音さん、最近ずっとあんな感じでうなってるけど、どうしたの？締め切りもうすぐじゃなかった？なるほどね。協力しないの？彼氏として。そりゃまあそうかもしれないけど、でも応援ってそんな直接的なことだけじゃないと思うんだけど、協力の仕方はいろいろあるもんでしょ。安直な手伝い方だけじゃなくて、彼氏として彼女に必要なことを考えるのも重要なことだと思うけど。では普通すぎるし、そもそもレギュラー商品だし。チョコのケーキか。そういうわけにはいかんでしょう。時間がないんだから。そりゃあるよ。私を何だと思ってるのさ。私はドラマか。そんな風に見えてたのはこれまでの積み重ねのおかげだよ。美味しいって言ってくれてるあのケーキ、10年にも満たないパティシエ人生だけど、あれが一番の自信作だったんだよね。はあ、おっさん相手に全く一緒のケーキを出しても
進歩がないって思われるだけだよ。かといって中途半端なケーキは出せないし。でもあれを超えるケーキとなると、寝てるよ一応。普段より短いかもしれないけど。知ってる？最近の袋麺って結構いけるんだよ。死神の蝶。